さて始まりました、山梨ワイナリーの醸造家と山梨ワインについて楽しく語るワインストーリー。私ナビゲーターの鈴木遥です。お相手は山梨県ワイン酒造組合の安蔵会長、そして山梨大学ワイン科学研究センターの奥田教授です。さあ今回はスパークリングワインを作る施設での対談となりますので、早速行ってみたいと思います。はい、では改めましてよろしくお願いします。よろしくお願いします。では今日はルミエールにお邪魔しているんですけれども、自己紹介からお願いできますでしょうか。ワイナリーの社長をしております木田と申します。よろしくお願いします。お願いします。そして、醸造栽培の方を担当しています、産方です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。社長、ルミエールはすごく歴史があるワイナリーですよね。明治、18年からですので、今年で136年を迎える、古いワイナリー、伝統的なワイナリーですけれども、こういったスパークリングワインとか、革新的なことも、続けている、伝統と革新のワイナリーだというふうに思っています。スパークリングワインって最近すごく人気があるイメージなんですけれども、いつ頃から作ってるんですか。そうですね、うちは2007年ぐらいからですね、研究開発してで商品化してで現在に至っておりますので、もう十数年スパークリングワインを作ってまして、で現在ではうちの、主力商品と言ってもおかしくないぐらい、このスパークリングワインをですね、力を入れて作っております。スパークリングワインのお話されてますけど、この機械で作ってる瓶内二次発酵っておっしゃってましたよね。瓶内二次発酵というのはまず一次発酵を、タンクで行ってですね、でその後瓶詰めをして、でもう一回その瓶詰めした中でもう一回発酵させてですね、でそこで炭酸が発酵による炭酸ガスが出てきて、でそれが溶け込んでスパークリングワインになると。じゃあ今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。非常に瓶内二次発酵ですので、泡も細かく、できてまして、非常にその持続性も高いスパークリングワインになっております、本当にこう優しい泡が舌の上に残りますね、しっかりね、いかがですか。素晴らしいですね。ありがとうございます。すごい泡も綺麗ですし、味わい深い、旨味のある感じるスパークですね。スパークリングワインを作るにあたってこだわっている点はあるんですか、武方さん。やはりですね、甲州ブドウ、山梨県のやっぱ 白ワインの主力がやっぱ甲州を使ったワインになりますよね。甲州のワインについていろんな製造方法が山梨県で行われているんですけども、うちではやっぱりスパークリングワインが甲州との相性ですね、がやっぱり一番いいんじゃないかなという。やっぱ綺麗な酸と甲州のこう繊細な香りがこうスパークリングワインにすることでこうよりこう出やすいのかなという。うちのスパークリングワインは非常にこうドライに作られていると思います、辛口ですので、非常にその料理との相性も広いですし、魚介類なんかでも合わせやすいので、ベルギーの方ですとムール貝ですね、塩茹でにしたものとこのスパークリングワインは非常によく、合いましたので、そんな楽しみ方もできるのではないかと思います。泡の工夫っていうのは動きますね。すごい音が動き始めましたね。これ今振動してるんですね。傾きが変わっていく。そうですね、だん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 その角度が上がっていって、最終的にはこう立つまで、行っていきます。徐々に。そうですね、最初は真横で寝かして1年ほど熟成させておりますので、でそこで瓶 の横にこうずっとこう檻が止まってしまうので、それを少しずつ立てながら回しながら、それで、あと揺するという作業があるんですが、今こちらの機械だと先ほどのバイブレーションですね、ブーブーと音がしてますけども、あれによって檻がきれいにその瓶の口にこう集まっていくと、
これは瓶内二次発酵って先ほど伺いましたけど、まあ、我々その瓶内二次発酵にこだわっているのは、はい、まあ、この泡の細かさもあるんですが、うん、その瓶内二次発酵終わった後に1年以上その瓶熟をさせるんですね。でそうすることによってその織りが中に入った状態で1年以上その、まあ、熟成するといわゆる甲州のシュールリーと同じようにその織りの中からのまた旨味成分というものも、うん、あの溶け出してくるので、まあ、それで美味しさがこう増してくるということもあって、うん、その瓶内二次発酵で1年以上の熟成というところにこだわっているわけです。瓶内二次発酵のワインはもう未だにこうずっと出続けてますよね、はい、綺麗な、はい、30分とか1時間ぐらいこう出続けるというので、まあ、見た目の美しさで、あとずっとそのあの口の中に含んだ時のそのクリーミーな雰囲気というものはやはりこの瓶内二次発酵で作ることによってやっぱこう表現されますので、その辺もワインの、このスパークリングワインの楽しみ方なのかな。学術的に言うと発酵中にこう酵母からですね、はい、タンパク質っていうか、まあ、マンノプロテインって言ってるんですけど、ね、それが出るとこの泡がこう泡持ちが良くなるというようなことは、うん、あの言われてるんですけど、はい、ね、すごい不思議ですよね、こんな細かい泡になるのは、ね、すごい楽しいところだと思います、うん、ね、そうそう。次に同乗したのがまた色が、うん、そうですね、これも同じ、はい、あの甲州で、作られたスパークリング、ワインです。オレンジ色に、オレンジ色、はいはい、あのこれはですね、はい、あのまあ、甲州白ワインですので、うん、普通はこう、まあ、絞って液仕込みといってですね、はい、まあ、それであの白ワインを作るんですが、このオレンジワインはその甲州をあの皮ごと仕込む、まあ、赤ワインのように皮ごと仕込んであの発酵させてくるということでこのオレンジ色 の、 あの色になっていきます。それをさらに、瓶内で二次発酵させたものが、このスパークリングワインになりますので、オレンジワインのスパークリングワインということで世界的にも非常にあの珍しいワインに、うん、世界的にも珍しい、おなんかフルーティーな感じがしますね、香りもほどの、そのスパークリングワインよりもこう渋さがもう増してきていると思いますけれども、まあそれによってその一緒に食べる料理の内容もかなり変わってくるというふうに思います。どういうものが合うんですか。結構その発酵調味料系を使ったようなそんなものは合わせやすいというふうに思ってますので、まああの日本でしたらこうお味噌を使ったような料理とか、はい、そんなものにもその合わせていただきたい。味噌味のもつ煮込みなんかもいいかもしれないですね。それは非常に合うと思いますね、はい、もつ煮込み結構料理の合わせ方って色を合わせるっていうのがあるんですよ。そうなんですよね、やっぱりこういうちょっとお味噌みたいな色合いのものと、うん、はい、お味噌はやっぱり合いますよね、はい、これの最初のやっぱり作り始めたコンセプトはやっぱこうビールに寄せた、ビール代わりの一本的なイメージ、ちょっと苦味と渋みがあって、うんうん、ワインに寄せるというよりも、うん、ワインだけどビールに寄せるっていう、要はビールの方がよりあのみんなに親しみがやっぱり持てるじゃないですか、はい、うん、そっか、でもそのね発想的には色もビールに近いし、うん、泡も出るしっていう、うん、そうですよね、でビールに比べるとワインはアルコールがまあ倍近くあるので、うん、そういう意味では、うん、例えば4人ぐらいで1本頼んだら、うん、ビール 2,3 本頼んだぐらいの飲み応えはあると思います。そうですね、でもこれも割とあのリーズナブルに手に入る。そうですね、こちらの方が先ほどのワインよりも、100円200円確か安い。あ、今安いんですか。こちらの方が手間はかかるんですけど、高いのかと手間はかかるんですけども、はい、まあ、最初に言ってビールの代わりというので、はい、高い設定というよりも、うん、あのその方ができるだけ安く作りたいっていう最初のコンセプトがあったためにコルクをやめたんです、ね、うん、コルクから王冠にするだけでもうだいぶ違うと、ね、値段を下げられるもんね。よりビールっぽいですよね。まあそうですね、うん、確かに。でも居酒屋でこれ飲んでみたいですね。ねえ、まあ、じゃあぜひ今度居酒屋でいいですね。居酒屋で、ね、はい、居酒屋でぜひ、うん、では北社長、次回のワイナリーをご紹介いただけますか。それではあのちょっと電話をしてみてですね、はい、あのちょっと連絡を取ってみますので、ちょっとお待ちください。はい、はい、お願いします。もしもし。あ、もしもし、どうも。あ、あのルミエールの木田です。はい、いつもお世話になってます。
勝間醸造の有賀社長に今おつなぎしまして、はい、社長実はですね今、はい山梨のワイナリーを紹介する動画を撮っているんですね、はい、ぜひ、はい、次回のワイナリーを勝間醸造さんで受けていただきたいというふうに思ってるんですけれどもいかがでしょうか。 ありがとうございます。大変光栄です。そうですか。今ちょっとこちらに組合の安藤会長もいらしているので安藤会長からもお願いします。はい、アルガさんお世話になっております。はい、はい、こちらこそいつもお世話様です。次回勝沼醸造さんにお伺いしたいと思いますのではい、いろいろとお話を聞かせてください。あ、そうですか。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。ではこの動画をご覧いただいている方たちにメッセージをいただければと思うんですけど、まあ、日本のワインは、まあ、ここ10年20年で非常に品質が上がったというふうに言われてますけども、私はまだまだ過渡期だと思っています。でまたこれから5年10年とどんどんその美味しいワインが出てきますので、まあ、今からどんどんその山梨のワイン日本のワインを飲んでいただいて、ね、日本の食事と合わせていただくと、まあ、そういった文化的なものをですねぜひ皆さんと一緒に作っていきたいというふうに考えておりますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます、ね、本当に今回もとても興味深いお話伺えて、いろんな和食と合わせてたくさん飲みたいなと思いました。ありがとうございました。日本固有のブドウ品種甲州を使い、瓶内二次発酵後折とともに1年間熟成させました。甲州酒が持つ清涼感のある風味とクリーミーできめ細かい泡が特徴です。醸造用ブドウとして山梨県で最も多い生産量を誇る甲州で作ったスパークリングワイン、果皮や種から旨味と色を引き出すマセラシオンカルボニックで醸造し、瓶内二次発酵後1年間熟成させました。どうぞ。自分からですか。そうですね、ルミエールさんのワインをいろいろ見ることができて、まずそれがとっても面白かったですね。すごいやっぱりワイナリーの個性が出てるなと。私はですね、そうですね、やっぱりここのワインは食事にすごい合いそうでですね、すごくいいワインを作っておられるなというふうに感じましたね。本当に10年ちょっと前まで瓶内二次発酵のワインって山梨にほとんどなかったんですけど、今本当にすごく増えてきましたし、ルミエールさんは本当に量をたくさん作る体制を整えつつあるので、今後すごい楽しみですね。そうですよね、うん、勝沼醸造さん実は勝沼醸造さんってここからものすごい近いんですね。笛吹市と勝沼町ですけれども、甲州市ですけれども、もう本当に隣り合ったワイナリーで、やっぱり個性のあるワインを作っておられて、どういうお話ができるか非常に楽しみです。勝醸さん、パワーあると思いますので、すごく楽しみにしてます。